and welcome. こんにちは、マジです。和田です。コンテンツ事業部です。お願いします。 SNS でね、はい、しばしばの質問をいただくことがありまして、はい、で結構たくさんたまったのでババーンと動画で答えていけたらなと思います、はい、じゃあ僕からしてていいですか。はい、お願いします。おすすめのカメラって来てるんですけど、おすすめのカメラ何ですかね、はい、これあれですかね、だから最初にミュージックビデオ撮るとかカメラ持ってない状態で一番最初どういうカメラを用意したらいいのかってことですか、ね、そうだと思う。でもさ、はい、これ答えられないよね。仕事で使いたいのか、うんうん、ちょっと始めてみたいのか、うんうん、始めたくて結構頑張りたいと思ってるのかとかさ、で全然こう価格帯が変わるじゃないですか、はいはい、だからおすすめのカメラは何ですか、予算はこのぐらいでこういうことしたいですっていう、はい、質問だったら多少は答えられるんだけど、ってなると電気屋さんで聞くのが一番いい。あー、なるほど、と思ってます。マニさんは α7S2 じゃないですか。そうです。それが一番おすすめってわけでもないですか。 4K 撮れるし、120p です。そのスローがフルハイでも撮れるから基本的には十分なんですが、言うてもやっぱりレンズと別で売ってるから、うん、一緒に買おうとすると20万から40万ぐらいかかるからさ、うんうん、ちょっと大きい買い物なので、今だったらまあ3が一番新しいのかも。でもなんかね、必ずしも新しいのがいいってわけでもねなかったりするんだよね。 なんか色味だったり手ブレ補正の感じとかが結構違ったりしててっていうのはあるかも。でも S3 はねオートフォーカスがねすごくよく効くから、うん、ジンバル撮影でこうフォーカスマンがいなくてとにかく追従していくとかは S3、うん、いいなと思いました。こんな感じですね。だから予算とどんなことがしたいかっていうのを伝えてカメラ屋さんに聞くのが多分一番いいと思います。ちなみにそのカメラの話でマニさん自身が回す時があるじゃないですか、うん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 、マニさんが、ま、カメラを回す場合と、うん、他の人がカメラを回す場合、うんうんうん、その違いは何ですか。それはまあお金がないからですね。なるほど。カメラマンを雇う余裕がなかったら自分で撮るって感じ。でも時々時間がすごいないから自分で回すっていう時があります。お金はまあ多少あるんだけど、うん、こうやってこう撮りたいっていうのはやっぱ伝えたりとかさ、うん、あと演奏シーンでさ、うん、この部分はこっちから撮っといてとかってあるじゃないですか、うん、それをその頭の中で分かってるから、うん、結果早く終われることが優先される場合は自分で回すかも。なるほど。余談になっちゃいますけど、この間の色褪せないで、うん、なんか俺も心に決めたことがあって、うんうん、あ、自分でカメラ回さない方がいいって思ってあ、うん、だから必ずしも自分でカメラを回すことがバリうまくなきゃいけないわけでもないような気がしてるんですね、ディレクターって。うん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 、だからもう、そうそう、カメラがうまくないからディレクターになれないってこともきっとないないないですよね、うん、自分より上手い人に撮ってもらえるんだったら絶対その方がいい、うんうん、一番しんどかった撮影っていうのは何かあるんですか。一番しんどかったは、はい、キュウソの冷めない夢で、はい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 、私も手伝ってもらったけど、うんうん、あれ多分朝8時から朝8時まで撮ってるとかはあるんだけど、うん、でも言うても大変だったのが、うん、Your Gold My Pink のバージンスーサイズが多分ね一番、うん、死んじゃうかと思った。それ何的にですか。なんかね、冬の海で花火をしているっていうのを撮りたかったんですね、うん、はい、まあロマンチックやないですか、うん、なんだけどやっぱ完全に若気の至りというかさ、もう冬の海舐めてて、うん、車でこう東京じゃないちょっとこう海岸の方に行って、うん、楽器とか出してって感じなんだけど、その砂浜まで車で近づけないというかさ、かなり遠くに車止めてそこから寒い中運んで、うん、でも風もめちゃくちゃ強くて、とりあえず焚き火をまず焚かないと死んでしまう、はい、でそのまず焚き火の火がつかないところから始まって、うん、当然そんな風が吹いてたらさ花火もつかんわけですよ、うん、途中の記憶があんまないんだけど、うん、一応出来上がってはいて、うん、それ多分ね一番しんどかったな。あんまり弱音を吐かないけど、これもちょっとやめて明日出直しませんかってめちゃくちゃ言いそうになった。でもすごいですね、取り切れたんですね。取り切れた、取り切れた、結構ね綺麗にできたよ。続いての質問なんですけど、挫折を感じたことってありますか、もしくは一番悔しかったことって何ですか、来てます。挫折を感じたことはでもあれかも、大学受験日芸単眼で受けて、うん、いわゆる1校しか受けなくて、うん、普通に落ちて、うん、周りがみんなこう大学生になってる中、うん、あ、なんか大学生じゃない
ていう状態が。あ、そうなんですか。最終学歴は。最終学歴は早稲田大学川口芸術学校っていう大学みたいな名前の専門学校。へえ。あ、それはじゃあ浪人してるんですか。そう。あ、そうなんですか。知らなかった。なんかやっぱ結構さ、なんていうの、ちょっと行き急ぎムードをさ、18の時なんかさ、一番出すじゃないですか。その場で立ち止まってるような感じがどうしてもその時がしたから、普通にちょっとメソメソしちゃったもんな。とはいえ全然その1年あんま関係ないんですよ、はい、ちょうどこれもしかしたら4月ぐらい出るかもしれないですけど、1年ぐらいね、ほんと関係ないですから。なるほど。ちなみにですよ、多分この質問した人は、ディレクターになってからの話だよって多分。ああ、だよね、はい、で言うと一番悔しかったことは何ですかは、シスタージェットの、はい、いざこうデビューするぞっていうタイミングで、はい、ずっとその前までからビデオを撮ってたから、うんうんうん、当然とも思ってないんだけど、なんとなく私が最初にこうビデオを撮ってスペースシャワーとかさ、うん、MTV とかに流れるのかなって思ってたら、うんうん、違うディレクターになっちゃったみたいな時は結構悔しかったかな。それはなんか嫌ですね。嫌だし、変えるタイミングがある人も多いですね。なんか ねそうだからさ、いろんなバンドを撮っておきなさいってよう言ってます。なるほどなるほど。で、逆に言ったらここ5年10年であんまないのかも、挫折を感じる暇もないですわ。演奏シーンがかっこいいバンドってどんなバンドなんですかと来てます。あー、すごく遠くから見ても演奏がかっこよく見えるバンドがやっぱ真にかっこいいのではないかっていう気はしてて、なんかすごく乱暴な言い方だけど、よりで撮ったら誰でもかっこいいっていうかさ、そのある程度その嫌な言い方ですけど、そのエモさは出せるじゃないですか。なんだけど弾いた時のその全員が映ってる状態の時に吹きで撮ってもかっこいいっていうのは真にかっこいいんじゃないかなと思っております。一番うっかっこいいってなったバンドってなるんですか。難しいな、撮っててだよね。難しいと思いますけど、でもなんとなく今すぐ思ったのはビレッジマンズストア、ステレオガールもかっこいいしね。なんかその全員がちゃんとキャラクターが伴っててバランス取れててかっこいいなって思う。リズム感ってあった方がいいのかっていう質問があったんですけど。なるほど。まあ、そんなだからバンドのインスタグラムでもらったな。ミュージックビデオを撮影する際とかですよね。あった方がいいけれど、いわゆる音楽的なリズム感と映像のリズム感ってちょっと違うから、その一緒の部分もきっとあるんだけど、なのでそのなんか自分が気持ちいい、相手がその見てて気持ちいいものっていうのが分かっていけるようになりそうだったら全然大丈夫。逆にそのリズム感がないんですけどって自分でもし思うんだったら、それは大丈夫というか、その自分のリズム感のなさには気づいてるから、こっちの人の方がリズムいいのに自分のと違うなって思えるわけじゃないですか、だから自分がいいなと思う人のリズムを研究して真似していければいいからって思います。なんで気づかなかったのって失敗、まあ、なんかいろいろありますよね。ありますね。なんかもう本当真の失敗ってこういうところでもあんま話せないけど、グッバイ藤山のチェリーはもう多分なんか時効な気もするし、私もちょっと言ってる気もするけど、おげちゃんのね衣装がね、まあ、いわゆる長回しなんですけど、まあ、春に出会って夏に付き合ってみたいな、そんなようなのを長回しでやってるんですけど、まあ、このあたりが問題の種なんですけど、なんか首が随分狭いワンピースなんだなって思わなくもなかったの、無意識 で、後ろから見るとこうなってるじゃない。なるほど。これね、後ろ前だったんだって。なんか女性の服だと男は分かりにくいですね。分かんないよね、そう、分かんないの。撮り終わって、じゃあ一応ちょっと素材チェックしましょうかってなったら、これ後ろ前ですね、でもまあいいかっていう感じになりましたね。続きまして、心のバンドは何ですかと。確かに聞いたことないかも。心のバンドは何ですかってね、私がよく聞くのよ。でもだから、ね、逆に聞き返されることがねしばしばありまして、なんか好きなバンドってさ、なんか日によって変わるじゃないですか、とはいえその別に今日明日聞くわけじゃないけど、ずっと存在しているっていう意味でね、なんかね聞いてしまいがちなんですよね。ちなみに何ですか。僕は多分、もう切っても切れないんだなと思ってるバンドは一つ
あって、うんうん、僕は多分ミスチルなんですけど、うんうん、もう本当に僕多分一番最初小5の時に初めてミニコンポを買って、うん、ミニコンポでバッていっぱい聴くじゃないですか、うんうん、いろんな曲、うんうん、でその時にうちの母がミスチルを勧めてくれて、うん、手のひらって曲を聴いた時に、うん、ってなって、うん、もうそれ以来正直全然聴かない時期とかもあったし、うん、なんだったらミスチルってねって思う瞬間もあったんだけど、でも結局なんかやっぱ嫌いにはなれないというか、うんうんうん、結局なんか心の中にずっといるから、多分僕の中で心のバンドと言っていいのはミスチルだろう。なるほど、はい、いい話じゃない。なんかさ、好きなバンドって聞かれてさ、ちょっとカッコつけることがあるじゃないですか、うんうん、そうなんですよ。なんだけど心のバンドはカッコつける必要ないですから。なるほどなるほど、っていう、うんうん、ようなことでした。なるほど、マニさん言いましたっ言ってな。マニさんの心のバンドは、このバンド邦楽編は、うんうん、ナンバーガールと、うん、グラフマンと、うん、イースタンユースです。いいっすね。多分ちゃんとノートとかテストの裏側に歌詞を書いちゃったりしてたぐらいは心のバンドだと思う。ちなみに邦楽編とおっしゃってましたけど、洋楽編は、洋楽編は、はい、エバークリアと、うん、ファウンテンズオブウェインと、うん、フレーミングリップス。低音部とかでさ、ドラムをやらされてるとさ、うん、あのカバー曲でさ、うんうん、なんか用法問わず一、うん、回聴く機会が同時に訪れたから、それは良かったかもしれない。そしてここからはちょっとディープな質問になります。ミュージックビデオディレクターに向いてる人ってどんな人？どんな人？でも結構聞かれる質問ですね、うんうん。すごく特定のバンドがめちゃくちゃ好きで、うん、その人のビデオを撮りたいんですっていう人よりは、うんうん、音楽とか、うん、映画とかミュージックビデオとかの好きなものがめっちゃいっぱいある人が向いているのでは、うん、と思っていて、特定の誰々を撮りたいっていう人って熱意は多分めっちゃあるんだけど、うん、好きなバンド何ですかとかっていう時に、こうあれも好きでこれも好きで、あれもめっちゃ好きだし、あれも好きでこれも好きっていうぐらいの止めどなく出てくるような人の方が向いているような気がしてて、要するにどんな人とでも音楽とか映画の話ができちゃえるような人、うんうん、みんな好みってバラバラだけど、うん、その好みの人と名前は聞いたことあります程度じゃなくて、なんか、うん、あのあれめっちゃいいですよねみたいなことで話せるような人な気がする。なんか独特だけどミュージックビデオって、うん、どういう風にしたいっていう要望ってあるじゃないですか。あー、うんうんうん、だからそのどういう風なミュージックビデオにしたいっていう参考のミュージックビデオの話し合いになった時に、うんうん、あーこれそれってこういうことですよねって、そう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 、リファレンス出せるのは絶対いい。なんか広く浅いオタクですみたいな人が多分ね、うん、一番いいような気がするな。なるほど。ちなみにそのマニさんがディレクターになるためにやっておいてよかったことってあるんですか？ないよね。逆にそのなるためにやっておかなければよかったことなんか多分ないから。例えばですけど、うん、そのミュージックビデオの見方として、うん、やっぱディレクターになるっていう視点、観点を踏まえると、うんうんうん、そのビデオの見方ってちょっと変わるのかなって、うん、それはそう、確かにあのね、誰が撮ったかをね絶対に調べた方がいい。なるほど。そのディレクターが誰でとか、うんうん、撮影が誰とか、衣装さんが誰とか、うん、ヘアメイク誰とか、うん、っていうのを追っていった方が、うん、いわゆるそのこんな感じにしたいんですよねって言った時に、うん、あ、誰々さんっぽいやつですねって、うんうん、できるような気がする、うん、結構ね、その自分がなりたい職業のはずだけど、うん、ディレクターの名前があんまり出せない人ってやっぱりいるから、うん、それはそうかも。自分がせっかくなりたい職業だから、うん、いろんな人がどんなの作ってるのかっていうのを調べるのが良さそうです、うん、なるほど。ちなみにマニさんが一番ってなったミュージックビデオのディレクター、最初やっぱさ、ミシェル・ゴンドリーとかさ、うん、スパイク・ジョーンズとかさ、うん、あって、うん、でもやっぱダニエルズ、さっきのジョナサン・グレーザーはジャミロクワイとか、うんうんうん、バーチャル・インサイティとか、レディオヘッドのカーマポリスとか、うんうん、アイデアも良ければ絵もいい。でもまあダニエルズが割とその新しい世代の、うん、あのさ、ラドクリフ君のさ、はいはい、スーアーミーメンでさ、映画に初めて映画作った長編作ったディレクターなんだけど、うん、ダニエルズはやっぱ最高ですね、うん、ちなみに私は丹下幸喜さんを中1の時に見た時に衝撃でしたね、うんうん、ぜひそちらも追ってみてください。うわー
これ聞いてもいいのかな、なんかやらしいですよ、これを聞いてきた質問者は。ほう、いくらもらえるんですかって来てます。あ、それはそのミュージックビデオ1本あたりにってことでしょうね。それでいいんですね、いくらもらえるのって来てますよ。いわゆるでもあれですね、そのディレクター費っていうのが全体の予算の、ね、10% と言われているのよ、私の周りでは。なるほど。私の周りで私が観測したところによるとって感じ。とはいえ例えば100万円の予算だった場合さ、まあ、じゃあ10万円いただけるっていう感じになるとさ、月1回100万円のビデオ撮ったらさ、生活できないっすよねっていう感じもしますしね。でもあと例えばその30万とか50万とかで撮るときに電波になっちゃうとやっぱかなりじゃないですか、うんうんうん、なのでその時はちょっと違う出るかも、うん、あくまでマリさんはっていう話ですよね、うん、そう本当にそう、うん、あと多分私はしばしばその怒られるというそのお前がそんな額でやってたら、うん、その更新が育たないぞっていうことになってるから、うんうん、まあ徐々には上げてはいるつもりなんですけど、うん、予算に対してディレクターの取り分ってそれは自分で決めることの方が多いじゃないですか。決めることの方が多いっぽいね、うん、なんかそれやっぱりこうバッコシこうされてしまうと、うん、例えばじゃあ30万円の予算で25万円ディレクターにギャラが行きますと、うんうん、ってことはミュージックビデオに5万円しか使えないことになっちゃうから、うんうんって考えると、うん、やっぱり素晴らしい。でも本来はそのぐらいっぽいよ、うん、知り合いのバンドとかで、うん、これ予算いくらで撮ってもらったのって聞いたら意外とそんなに払ってこれみたいなことっていうのもまああったりなかったりしますわな、まあ、あるありますわ、まあ、あるじゃないですか。でも多いね。でもそれは間違いじゃないというか、うん、そのディレクターに撮ってもらうんだからこれぐらいの額を払わなきゃいけないっていうのは絶対にあってもいいことだし、うん、あってもいい。その人の功績があるわけだから、うん、だからマニさんはもっと撮っていいって思える。思う。私でもわざとさ、あのさ、いくらもらえるか知らないでやってんだよね。制作会社に任してるというか。そう、その、うん、というのはさ、やっぱりそのあらかじめその通り分俺この分って やっちゃうとさ、結局その中で作ることになっちゃうから、うん、なんか多少そのなんか現場でさ2、3時間もしゃいますみたいな時はさ、うん、そこであんまり気にしないようにしたい。で、あとは本数でカバーそうっすよね。年間87本撮った男ですもんね。そうなんですよね。これは結構伝説的数字ですよね。いやだって換算すると4日に1本でギリか、2日に1本だと間に合わないのか。おかしかったと思う、うん、どうやってやってたのか思い出せない、うん、ちょっと待って、またお金の質問なんだけど、お金の質問多いって。年収がいくらなのかって来てますわ。怖い、そんな質問。でもいくらもらえるかで、でも大体想像できそうじゃない。大体平均10から20、まあ、20もらえたらすごく嬉しいって感じの年間掛け本数、うん、でも87本取った時は多分もっと安かったからね。会社のね、年商はね、3000万から4000万ぐらいの間です。おいおいおい、でも年商だからね、うん、あのライブの撮影とかでさ300万でカメラマンとか全部入れて撮ってくださいって言って、それってその300万円を私がお預かりというか、まあ一応そのもらって、で皆さんにお支払いしているから300万円もらえるわけじゃないんだけど、会社の売上としては300万円計上されるから。そうなんだ。だから年商ってすごく本当に頼りにならない、ね、実際よりも本当に頼りにならないんです、うん、まあでもまあざっくり計算はできますわなという感じだから、うん、それなりに生活はしていけております。以上で質問がすごいところで終わるじゃない。うん、やっぱまあお金の話はやっぱ最後に聞きたいなというか。ありがとうございました、うん、まあでも年収が聞けたところで、また質問はどうやってすればいいんですか。 YouTube のそのコメントのところにしていただけたら、ハマったらまたやるし、うん、Twitter とか Instagram とか、うん、何でもいいです。リンクも貼っておきます。まあとっとと答えてくれって話でもあるからね、割とね、うん、あの答えちゃいがちです。とはいえちょっと私たちYouTube をやってますので、みんなにね答えた方がいいですもんね。バラバラでそう同じ質問されるみたいな、うん、そうそう、ひとまとめにした方がね、うん、そうですよね。こうご覧くださいでいけて、うん、嬉しいっちゃ嬉しいし、まあそもそも質問してもらえることが嬉しいので、なるほどなるほど、ぜひお気軽に、質問お待ちしておりますといったところで、今回おしまいです。ありがとうございます。さようなら。
ください。